ふと違和感に気がついて目が覚めたってことで、流行り神実況続きからやっていきたいと思います。おめでございます。ですね、前回ここで分岐するんじゃないかって言ったところが、まあ見事あそこでして、あそこでオカルトと、科学編ルートにどうやら分岐するみたいだったので、そして無事オカルトルートに入っているので、オカルトルートをやってで、オカルトルートをやったら、分岐するところからまた科学ルートをやっていこうかなって感じでやっていきたいと思います。よろしくお願いします。うとうとしていただけなのか、部屋の中はまだ暗い。時間を確かめようと携帯電話に手を伸ばそうとしたけれど、体は自分のものではないかのようにピクリとも動かない。金縛りか。声でも出せば自由になるんじゃないかと努力してみるが、喉も舌も鉛にでもなってしまったかのように動いてくれない。まあ、よくはないでしょう。まあ、まあいいかはちょっと違うくないですか。このまま眠ってしまおう。半分寝ぼけた頭でそう考え、まぶたを閉じようとしたが、それさえ動いてくれない。一番怖いやつ。まぶたすら閉じれないの一番怖いやつやで。まいったな。来るか。なんか、早速来ます。ぼんやりとそんなことを考えていると、ふと聞こえるはずのない音に気がついた。オムさん、ただいま目を細めております。足音のようだ。怖っ。足音は怖い。おかしい。この部屋には僕以外誰もいないはずだ。足音は止まないどころか、徐々に僕の方へ近づいてくる。だがまだ体は動かせず、何が近づいてくるのか確かめることもできない。僕は渾身の力を込めて目を動かそうとした。右手を持ち上げようとした。右手持ち上げても仕方ないけど、目動かしても仕方ないよね。どっちでもいいよ。なんですこの BGM。 怖いな。じゃあ目を動かそう。ああ怖いな。でも目を動かすのも、天井に固定されたままの視線をなんとか動かそう。全神経を両目に集中した。白眼。その間にも足音は徐々に徐々に近づいているのがわかる。早く早く何か近づいてくるのかを確かめなくては。だが両目は見えない指で固定されているように全く動かない。とんでもないとこから始まったな。いよいよ耳元に足音が近づいてくる。怖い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 。もうダメだ。あ、何な、な、な、何昆布。ん、昆布の擬人化。その時だった。突然視界がぐるっと動く。僕の眼球を抑えていた見えない何誰かが、気まぐれでも起こしたような唐突さだった。唯一自由を与えられた目で僕が見たものは、喪服のように真っ黒な衣服に身を包み、黒いベールをかぶった人物、人影だった。わずかに見える口元や指先は光を放っているかのように白い。顔はほとんどベールで隠されているにもかかわらず、僕はその女性が雪乃さんのように思えた。しかし声に出してそう尋ねたくても、僕はうめき声一つ上げることはできない。それに夢の中の登場人物をスイカって読むの、これでスイカすることに意味があるとは思えない。国威の女性を見るしかない僕が、何も言えずにただその口元を凝視しているとあることに気づいた。血の血色の失せた唇がわずかに動いているのだ。声には出さず同じ動きを何度も繰り返している。あのねはにあなたのね花にあなたの願いは何。国威の女はそう問いかけているのだろうか。僕の願い、僕の願いって何だろう。警視庁で出世したい。大金持ちになりたい。一生楽して暮らしたい。それだ。少なくとも俺はそれだ。どれも違う。答えは簡単だった。現実には言えない言葉は夢の中の女性に託す。僕の願いは雪乃さんを救うことだけだ。嘘つけ。そんな綺麗事言っちゃいけないよ。こんな土壇場で恋にならない僕の言葉に答えるように、国威の女性が肩をつかみ、肩に走る鋭い痛みで目を覚ました。カーテンから朝の光が差し込んでいる。いつもと同じ僕の部屋だ。だが僕の体にはまだあの夢の残滓がこびりついているようで、もやもやとしたものが手足の先にわだかまっている。夢か。不思議な夢だった。まるで本物の雪乃さんが僕の夢にやってきて、胸の内を聞き出していったような夢。それとも僕はあの言葉を雪乃さん自身に伝えたかったのだろうか。雪乃さんを救うことだけか。本当の意味で人が他人を救うことなんてできはしない。そうだよ。いつだって自分を救うのは自分だけなのだ。本当だよ。ちょっとなんか闇深いこと言っちゃうと、他人なんて絶対助けてくんないからね。それでも僕は雪乃さんを救い出したかった。
彼女を飲み込もうとしている暗く悲しい世界から。寝覚めが悪かったせいかどうも疲れが抜けきっていないようだ。できればこのまま二度寝に突入してしまいたかったが、出勤時間が迫っている。仕方なく身支度を整えることにした。すごいな、もう休むわこんなんこんなあんななんか昆布だかわかめの擬人化みたいなやつ出てきたら家に。といっても所詮は男の身支度だ。大した手間もかからない。まあな、いつもなら10分とかからずに済むところだが今日は違った。寝巻き代わりの T シャツを脱ぐと右肩に見慣れないあざができていたのだ。なんだこれ、思春期症候群かな。出っ張った肩関節のあたりが赤黒くなっている。あざというには大きいし、第一こんなところこんなに変色するほど強くぶつけた覚えもない。いや、夢の中でならあったかもしれないが、それが現実にあざになるわけもない。あの女の絵の跡みたいなのが出てくるんじゃないの。おっと、こんな時間だ。つけっぱなしのテレビが時刻を告げる。どうも今日は朝から調子が狂いっぱなしだ。慌てて身支度を整えると、寝癖もろくに直さぬまま僕は部屋を飛び出した。あの G 第二形態みたいな感じになるんじゃない。どうやら今日は調子が狂い一日のようだ。出かけに財布は忘れるわ、電車は遅れるわ、信号待ちの間に散歩中の犬に吠えられるわで犬に吠えられるのはたまたまやろ。警視庁に着く頃にはすっかりヘトヘトになっていた。さすがにやる気をそがれながらも編纂室に顔を出すと、同じようにどんよりとした顔で小暮さんが机相手にため息をついているヒロインお困りですね。おはようございます小暮さん。おっす、おはようございます。椅子から立ち上がって決める敬礼ポーズも覇気に欠けるようだ。どうしました小暮さん、体調が悪そうですけど。はあ、やはりそう見えるでありますか。自分もまだまだ修行が足りないでありますな僕に心配をかけまいと笑い声などを上げてみせるが、から元気なのは見え見えだ。ここ数日ちょっと元気がないようなとは思っていたが、どうやら本格的に体調を崩しているらしい。今にも机に突っ伏しそうだし、まさか風邪でもひいたのか食当たりでも起こしたのか、恋煩いかどれ行こうかな。俺的には完全に恋煩いを行きたいな。絶対違うんだろうけどな、食当たりも違うだろうな、まあ、風邪かな、風邪なんだろうけど、まあここは風邪っていうこの当たり障りのない選択肢を選んだ。おっと手が滑った。もしかして小暮さん恋でもしてるんじゃなやでお前が食いつくのかよ。小さく潜めた僕の言葉も終わらぬうちにソファーの陰から引導警部の声が上がる。かと思うとびっくりするほど素早い身のこなしで起き上がり、引導警部がランランと目を輝かせながら飛びついてきた。嫌な上司だな。そうかそうか、ようやく小暮にも遅い春が来たやな。そらもう編纂室が総力を上げて手伝ってやるさかい、まずは相手の顔を。ちょっと待ってください警部殿、自分はまだ何も言ってないであります。ほな恋煩いと違うんか。違うでありますよ。なんやつまらん。途端に興味を失ったようで、プイと引導警部がそっぽを向く。その様子に困ったように前根を寄せながら、小暮さんはおぞおぞと口を開いた。それがその恋煩いではないのでありますが、悩んでいることがありまして。通勤途中に見かける美人OLの名前が知りたいんか、それとも住所か、なんならうちが手回して調べたってもええんやで。もちろん彼は笑うけど、最悪だなこいつ犯罪のプロかよ警部、それは犯罪です。これ以上不健全な副業はやめてください。普段は年老いた猫のように日がな一日ぼんやりしているインド警部だが、今日は珍しく好奇心をあらわにしている。いかに浮世離れしていると言っても、そこはやはり女性の差がなんだろうか。いや別に女性みんながそんなに興味津々なわけではないでしょう。人の恋沙汰に、色恋沙汰には目がないらしい。しかしためらいながら小暮さんが口にした悩みというのは意外なものだった。小暮さんが弱気なのは今日に始まったことではないが、今回はどうも雰囲気が違うようだ。深々とため息をつくと、少し照れるようにして小暮さんは言った。実は最近おかしな夢ばかり見るもので、あまりよく寝つけないでありますよ。おかしな夢ってどんな夢やね。何分夢なのではっきりとは覚えていないんですが、真っ黒な女の人が自分の枕元で何かこうしきりにブツブツと言ってるのであります。真っ黒な女なんや卵飯、珍しくおっかない顔なんぞしようってからに。最近おっかない顔ばっかしてる気がするけどな。いえ、枕元で喋る黒い女、僕が今朝見た夢とそっくりだ。インド警部の不審そうな視線をよそに、僕は小暮さんに尋ねた。それで他には何か。いや、さっきも言った通り、所詮は夢でありますから、覚めてしまうとこうぼんやりと。
気になるんやったら夢日記でもつけたらええんちゃうか。夢日記って見た夢を日記につけて残しておくっていうあれですよね。そや、よく知ってるやないか。夢日記でありますか。なんだか自分には不釣り合いな乙女の香りがするでありますな。あなたは十分乙女の香りがしますよ。プンプンするわ。あ、しかし先輩が必要だとおっしゃるならもちろん今夜からつけるでありますか。どちらかというとやめておいた方がいいんじゃないかと思いますよ。それはまたどうしてでありますか。次第に夢と現実の区別がつかなくなるようになって、最後には発狂してしまうって。なんと、とんでもなく危険な日記ではないですか。なんや、つまらんな。つまらんってそれはちょっとひどいでありますよ。無責任極まりない言葉を残し、インド警部は自分の陣地ソファーへと退散してしまう。それにしても僕と小暮さんが見たそっくりな夢、インド警部ぐらい適当に人生生きれたら楽しいんやろな。これはただの偶然なのか、それとも何者かが用意した必然なのか。必然だと言うなら僕らをつなぐ糸の端はあの女性が握っているに違いない。夢に出てきたあの女、それはまるで雪乃さんを連想させる。雪乃さんの部屋で見た絵を思い出させる。いや、ここは雪乃さんじゃない？確かに雪乃さんっぽい感じはしたもんね。雪乃さんを連想させる。暗闇に浮かんだ白い顔、今となってみてはあの顔が本当に雪乃さんに似ていたのか思い出すことができない。いや、そもそも夢に出てきた国技の女性の顔がどんなものだったのか、それさえはっきり思い出すことはできなかった。夢はただの夢で、僕の無意識がそこに雪乃さんをはめ込んだだけなのか、それともそこには何かのメッセージが込められているのか。考え込んだ僕の耳に小暮さんの声が飛び込んできた。それで先輩、今日のご予定は。そうですね。さて、どうしたものかと考え込んでから大事なことに気がついた。小暮さん、今日は本庁に残っていた方がいいんじゃありませんか。いや、自分は先輩の行くところへどこへでもお供するであります。ほんとのこちゃんと被るな。そうですか。本人がそうまで主張するならば、こちらとして断る理由はない。元より行きたい場所は決まっている。では、車の運転をお願いしてもいいですか。おっす、今日はどこまで。三雲荘202号室です。もう一度確かめたいことがあるので。もう雪乃さんはいないんだけどね。僕の見た夢と小暮さんの見た夢。そこに出てきたのが雪乃さんであれ、絵に描いた女であれ、もしも手がかりがあるのならば、それはあの部屋しかあるまい。ソファーに寝転び、熱心に競馬新聞をチェックするインド警部の気のない見送りの声を受け、僕らは編纂室を後にした。しかし先輩、なぜ今さら春日さんの部屋に。小暮さん、あの部屋にあった絵を覚えていますか。自分があった鏡の下に隠してあった絵でありますね。そうです、あれがどうしても気になって。その理由は僕と小暮さんの夢に似たような女性が出てきたからです。我ながら刑事の勘とさえ呼べないような理由だ。だが小暮さんはこういう時決して余計な質問をしない。きっと僕にもその理由がうまく説明できないのだと察しているのだろう。いいパートナーだよ、本当に相棒だよ。やってきたのはアパートを管理する大家さんの家だ。こう毎日毎日警察が来たら嫌になるやろな。雪乃さんが退去してしまった以上、室内を捜索するには大家に許可を取らなくてはならない。さて、どうやって言い繕ったものかと悩みながらインターホンを押した。はい。お忙しいところ恐れ入ります。警視庁の玉込氏と申しますが。まだ何か。以前顔を合わせた大家よりは幾分若い声がインターホンの向こうから流れ出す。短い言葉の中には明らかに迷惑そうな雰囲気が込められていた。まあそうだろうよ。だがその程度でへこたれるわけにはいかない。はい、202号室のことでちょっと確かめたいことがありまして。小関さんからお話だけでも伺いたいんですが、いかがでしょう。お待ちください。玄関先でじっと待ち構えていると、ややあって玄関が開く。あ、若い人だ。出てきたのは30代半ばっていうにはちょっと老けすぎだと思いますけどね。出てきたのは30代半ばほどの女性だった。面差しがどこか小関さんに似ている。年齢から察するに娘さんだろうか。失礼ですが、静江さんの娘さんでしょうか。ええ、娘の和子です。小関和子さんはそれだけ言うと見てわかるぐらい不機嫌な顔を浮かべながら玄関から一歩下がる。どうぞ、ご希望に添えるような話ができるかは分かりませんが、それでもよろしければ。いや、普通に、202号室に上げてもらえれば。僕らが通されたのは6畳ほどの和室だった。障子が閉められ、部屋はどんよりと薄暗い。
ヒューヒューと隙間風のような細い音が足元から聞こえてきた。目が慣れるとようやく娘さんの言った言葉の意味が理解できた。先日まで健康そのものだった小関さんはすっかりやつれ果てて横たわっている。おーっと。母さん、警察の方がお見え、警察の方が母さんにってお見えよ。警察？シュウ君に何かあったのかい？どんよりと天井を見上げていた小関さんがカッと目を見開き、しわがれた声を張り上げた。しかし娘さんはそれにもひるまず淡々と答える。シュウ君は病院にいるから大丈夫。そうじゃなくてほら、みぐもそ、春日さんのことでお話が聞きたいって。ああ、そうかい。シュウ君は元気かい。よかったよかった。よかったね。そうね。さあ、ほら、シュウ君のことは心配いらないから、警察の方にお話を。シュウ君はもうすぐ元気になるね。きっと助かるよ。何せ私がちゃんと約束をしたんだから。早くシュウ君が元気になりますようにってね。もう意識が混濁しているのだろうか。小関さんは全く噛み合わない受け答えを繰り返している。困り果てたように首を振り、娘さんは僕らの方に体をずらす。小関さんは小さな子供のようにそれを追って起き上がった。本当よ？本当に約束したの？だからシュウ君はもう何も心配はいらないよ、いらないのよ。ええ、そうね。ありがとう、母さん。そう言いながら娘さんは崩れかけた小関さんの浴衣の、襟元を直し、布団に寝かしつける。僕は見逃さなかった。その首筋に黒々としたあざがあること。小関さんの首を絞めるかのようなそのあざを。すいません、せっかくおいでいただいたのに。いえ、こちらこそ突然お邪魔してご迷惑をおかけしたであります。それは本当そうだよね。小関さんのあざを見た時から考え込んでしまった僕の代わりに小暮さんが娘さんにあれこれ尋ねている声が聞こえてくる。耳ではそれを聞き取ってはいるが、頭の中にはちっとも残りはしない。さっき見えた手の形のあざだけがくっきりと脳裏に焼き付いている。しかし小関さんもこの間まではお元気そうに見えたでありますが。そうなんです。原因もわからないんですが、お医者様には年も年だからと。大変そうでありますな、一言。ところで、シュウ君というのは。小暮さんの問いかけに娘さんはさらに顔を曇らせる。うちの息子のことです。母も随分可愛がっているんですが、半月ほど前に腎臓に病気が見つかったものですから、今は大学病院に入院していて。かわいそうになってくるな、ここの家族。そうでありましたか。いやはや、本当に大変なところ、ご迷惑をおかけしました。いえ、あ、そうです。202号室の中をご覧になるのでしたら、これをお使いになってください。おっす、ご協力、感謝するであります。小暮さんは両手でしっかりと影を受け取ると、ビシッと背筋を伸ばし、敬礼をする。それにつられるように、上の空で会釈しながら、僕らはアパートに向かい歩き出した。借りた鍵で202号室のドアを開いた。以前訪れた時には感じられた生活の気配や匂いはきれいに拭い去られている。靴を脱ぎスタスタと室内に上がっていく小暮さんを尻目に、僕は玄関先でじっと考え込んでいた。先輩、どうかしたでありますか。いえ。小暮さんに返す言葉も上の空だ。小関さんの首筋についた手形のようなあざ、無意識のうちに左手で自分の右肩を掴んだ。今朝はただのあざだろうと思っていたものが、ここに来て忌々しい刻印のように思えてしまう。今すぐ自分の肩をはだけて、このあざがただのあざなのか、それとも小関さん同様手のひらの形をしているのかを確かめたい。そんな思いに駆られる一方で、僕は確実な恐怖をも感じていた。もしもこの肩に浮かんだあざが手のひらの形をしていたら、それが何を意味するのか、そもそも意味を持っているのか、それさえ定かではないというのに、戦慄が背筋を駆け抜けていく。本能が恐怖しているのだろうか。肩を掴んだまま黙り込んだ僕の様子に、小暮さんが心配そうな顔で近づいてきた。先輩、もしかして先輩もどこか具合が？あ、いえ、大丈夫です。すいません、ちょっとぼんやりしてしまって。あざのことは確かに気がかりだが、それは後回しにしても問題ないはずだ。まずはここでしかできないことを片付けてしまわなくては。小暮さん、僕はどうしてもこの部屋にあった絵のことが気になるんです。僕が言うと小暮さんは眉間にシワを寄せ、一瞬だけ絵の方に目を向ける。しかし凝視していると良くないことが起こるとでも言うように、すぐさま視線をそらしてしまった。いつも通りの反応だ。つまり何も連想しなかった。夢の中に出てきた女とはつなげていないということだろう。ここで起きた自殺事件、そして僕の見た夢と小暮さんの見た夢、
それをつなげるのはあまりにも荒唐無稽な発想だったんだろうか。だがせっかくここまで来たのだ。他に調べる当てもないのだから、もう少しこの絵について調べてみよう。さて、どこから手をつければいいのか。絵の来歴、絵の具の成分。絵の来歴、絵の具の成分。いや、絵の来歴の方が大事なんじゃない？ここは。とりあえずこの絵の作者や、いつ頃からこの部屋にあるのか知りたいですね。しかし大家さんはもうまともに話が聞ける状態ではないであります。先輩、誰か絵画について専門的な知識がある人をご存知じゃないですか？そんな都合よくいるか？絵画の専門知識ですか？そうだ、あの人ならわかるかもしれません。僕は不意に、思いついた。まあ、雪乃さんだろうね。元美術部かなんかだよね。もう鴨泉警部補はあれはもう人ではないからね。人ならざる者に頼るのはやめよう。雪乃さんに電話をすると快く引き受けてくれ、僕たちは明日会う約束をした。彼女はもともと画商だった上に、学生時代は日本画を専攻していたその道のプロだ。それに何よりもあの部屋に住んでいた当事者でもある。もしかしてこれまでには聞けなかった話が出るかもしれない。体調が悪くなったから病院に寄っていくという小暮さんと別れバッチリ体調壊しとんな。本庁に戻ってきた僕はぎくりとして足を止めた。お互い警察官同士なんだからここで会ってもおかしくはないが、それにしてもなんで今会わなくてはいけないのかモンスター来ます。ロビーでいい加減見飽きてきた顔を 見かけた僕は見つからないようにそっと迂回路を取り、何不思議な挙動をしているのモンスター出たな。あっさり見つかってしまった。赤い服の魔物。お疲れ様です、鴨泉警部補。鴨泉警部補、まだ気に障るようなことは口にしていないはずなんだが、あなたみたいにうさんくさい警察官と喋ってるとこを知り合いに見られるのは困るんだけど、ぶん殴る。一発でいい、殴らせろ。迷惑そうに顔をゆがめ、とんでもないことをぬけぬけと言い放つ。一発でいいよ。しかし口ではそんなことを言いながらも足を止めたままということは、何か僕に用事でもあるのだろうか。だが淡い期待は冷淡な口調でコッパみじんに砕かれる。どうかしら、あの事件、あなたなりの回答は出た？どうやら僕をいじめるために足を止めていたようだ。せいぜい憎まれ口でも叩いてやろうと精一杯小肉らしい顔で答えてみる。ええ、ちょっと気になる点がありましたよ。おそらく上泉警部補はお気づきではないでしょうがね。ええ、随分自信がありそうね。聞かせてもらおうかしら。何の見返りもなくこちらの手の内だけ明かせと。上泉警部補のいつもの態度を真似てみたのだが、悪い気分ではない味しめんな。しかし鴨泉警部補はお気に召さなかったらしく、カミソリのような鋭い視線で僕を一別すると苦々しげにため息をついた。仕方ないわね。まあ確かにそちらの言い分にも一理あるわ。ということは何か情報？ええ、氷炭から駒が出たとでも言うのだろうか。思わぬ収穫にほころびそうになる口元を懸命に耐え、僕は鴨泉警部補の言葉を待つ。春日圭一が画廊を経営していたことは知っているわね。実はその画廊で贋作を取り扱っているという情報が入って内定を進めていたの。それは間違いない話なんですか？具体的な証拠は上がっていないし、入手経路も不明ではあるけれど、取り扱っていたことは間違いない。彼の画廊が右肩上がりの経営をしていたのは、著名な絵画を入手するルートを持っていたからなの。そしてその中に多数の贋作が混じっていたこともね。普通に犯罪では。これいくら絵が好きだと言っても、精巧に作られた贋作と本物を見分けることは難しいだろう。ましてや相手は美術館のキュレーターではなく、絵が好きというだけの一般人だ。なんか今はもはや贋作というか、そのレプリカでもかなり高値で売れたりするんだよね。本物がわからないような人間が金に物を言わせるから偽物など捕まされるのだろうが。この話、雪乃さんは知っていたのだろうか？いや、おそらく彼女は知らなかっただろう。こよなく絵画を愛する彼女がそんな所業を許せるとは思えない。さあ、こちらは情報を公開したわよ。あなたの話を聞かせてもらおうかしら。これでくだらない話を聞かせてもしたら無事には済まされないだろうどう済ましてもらえないんですかね。何されるんですか。僕を睨みつける鴨泉警部補の視線にはそんな重圧を感じる。どこまで真に受けてもらえるかはわからないが、だんまりを決め込むわけにもいかない。僕は覚悟を決めて話し始めた。警部補はあの部屋の噂をご存知ですね。呪われた部屋だというあれかしら。そうです。火のないところに煙は立たない。呪われていると噂がされるなら、それ相応の理由があるはずです。続けて。あれから調べたんですが、確かにあの部屋の住人や関わった大家や業者は次々と災難に見舞われている。死んだ人もあれば大怪我や原因不明の病気、
結果は人それぞれですが、やはり何らかの幸いが及んでいる。災いか。だとすれば、あの部屋は本当に呪われていると。まだ証拠はありませんが、物理的な圧迫感さえ伴うような冷たい視線が突き刺さる。そんなん絶対信じない人だもんね、この人。どうやら本気で言っているようだから本気で答えさせてもらうけど、呪いなんてものが現実にあるわけがないでしょ。拳銃の弾丸が体を撃ち抜き失血死する。手で首を絞めれば酸素の供給が断たれて窒息死する。でも呪いなんてものはあいつが死ねばいいと思っただけで誰かが死ぬのよ。オカルトマニアはそれを神秘の力だとか言い繕っているみたいだけど、構造も任せのブラックボックスを通してこんな結果が出ました、この箱のシステムは説明できませんなんて言い訳して、どこのバカが信じると思うの。いいこと。人を殺すには物理的現実的な力が必要不可欠なの。原因があって結果がある。呪いで人が死ぬというなら、せめて精神的な圧迫感が過度のストレスを生み、それが体に影響を及ぼすぐらいの理屈はつけてもらいたいものだわ。死に至るロジックということですか。そうよ。卵飯くん、あなた警察官は向いてないんじゃない。2度目ですね。もっとも小説家になるにしても、少しばかりロマンチシズムが過ぎるようだけれど、いつもならボディーブローのようにじわじわと答える警部補の嫌味も今は耳に入らない。ボディーブローはじわじわじゃないやろ。かなりダメージでかい。死に至るロジック。あの部屋が本当に呪われていて人が死ぬというなら、なぜあの絵が人を呪うのか、まずそこを解明すればいいのでは。わかりました。確か警部補は科学捜査研究所の所属でしたね。一つお願いをしてもいいですか。何かしら。呪いの検証ならお断りよ。いえ、分析をお願いしたいものがあるんです。これで絵の分析をお願いするのか。翌日、鴨泉警部補を伴い僕は例の部屋に戻ってきた。玄関に仁王立ちした鴨泉警部補は室内にくまなく視線を走らせる。すでに玄関脇の絵に気づき目を止めた。でも前はなかったんだよね、この絵。それで私に分析してほしいっていうのはこれのこと。そうです。警部補は鏡込んでその絵をじっくりと眺めた。ずいぶん古いもののようね。だけどこの作者を知りたいのなら科捜研の出番じゃないわ。いいえ、調べてもらいたいのはこの絵に使われた画材です。おそらく顔料かただの絵の具でしょうけど、まあやれるだけのことはやってみるわ。鴨泉警部補はバッグからピンセットと小さなビニール袋を取り出すと、白手袋をはめた手で慎重に絵の表面から絵の具を剥がし始めた。大丈夫、鴨泉警部補、死なない。じゃあこれを持ち帰って科捜研で成分分析にかけてみるわ。結果が出たらすぐに知らせてあげる。よろしくお願いします。結構ちゃんと言うこと聞いてくれるやん。その時までにもう少しマシな推理でも考えておいてちょうだい。期待はしていないけれど。この人はつくづく余計なことを一言言わないと気が済まないんだろうか。俺あんまり人のこと言えないからやめとこ。まっすぐに伸びた警部補の後ろ姿を見送りながら、僕は深いため息をつき、もう一度絵に視線を戻した。この絵に関して雪乃さんが知っていてくれればありがたいんだが。そっか、結局この絵の話については、懐かしいな、このファミレス。雪乃さんは警視庁近くのファミレスに来てくれた。あの絵の話はしてないんだもんね、雪乃さんには。情けないことだが、僕は彼女の姿が見えるまで緊張しっぱなしだった。店には待ち合わせの30分前には到着し、何度もトイレに立っては鏡を覗き込む。どういう緊張の仕方な。え、何、男として緊張してんの。冴えない顔もシンプルなネクタイも何度見たって変わるわけはないのに。右肩についたあざはまだ消えてはいなかったが、今朝見た時にはどうも昨日までとは違うように見えた。位置が変わったようにも思えたのだが、おそらく実際には小さくなっただけのことだろう。指で触れなければ痛むこともなく、おかげで心ゆくまでネクタイを結び直し、前髪の具合を直すこともできた。ごめん、待たしちゃった。いや、大丈夫だよ。数日ぶりに見る彼女は前よりも少し若返ったように見える。新しい家に引っ越して、亡くなったご主人とのことに気持ちの整理がついたからだろうか。まるでデートの待ち合わせみたいで、不謹慎ながら少し照れくさくなってしまう。急に呼び出したりして悪かったね。うん、私も新しい住所とか連絡しようと思ってたところだったし。それより聞きたいことがあるって言ってたけど。そうなんだ、ちょっと見てほしいものがあって。テーブルの上にプリントアウトした画像を並べる。雪乃さんが住んでいた部屋で撮影してきたものだ。これは？ちょっと知り合いから頼まれてね。家の壁にこの絵が描かれていたって言うんだ。
本当は雪乃さんの自身の部屋なのだが、前に彼女は絵のことは知らないと言っていたので、僕はそこには触れないようにした。わざわざ怖がらせる必要もあるまい。随分古い絵みたいだし、劣化が激しいから難しいかもしれないけど。そう言って彼女は並んだ画像を順に確認していく。真剣な顔でしばらく考え込むと、慎重に口を開いた。正確には鑑定しないといけないけれど、これは多分、宇月宗園の作品ね。あ、ちゃんと作品元があるんか。宇月宗園？戦前から戦後にかけて活動していた女流画家よ。もう亡くなってるけどね。独学で絵を学んだ人で、モチーフも変わったものが多いことで知られているの。変わったって、例えば、どんな？幽霊画とか、地獄絵図とか、とにかく人が敬遠するものばかりを描いていたのね。そのせいか作品単体としてはあまり高価なものではないけれど、今でも熱狂的なファンがその作品を収集しているはずよ。へえ、じゃあこの絵も幽霊画ってことかな？これはちょっと違うと思うな。これは多分黒暗点じゃないかしら。あー、ここで初めて黒暗点が出てくるのか。黒暗点？オウム返しに繰り返す僕に雪乃さんは多分ね、とうなずく。宇月宗園の作品で最も有名な絵に吉祥天というのがあるの。一度だけ見たことがあるけれど、宗園の作品にしては珍しく美しい女性が描かれた作品だったわ。そしてそれには対になる絵があるとかねてから噂されていたのよ。その作品の名前が黒暗点。この絵は吉祥天と構図も近いし、おそらく間違いないと思うわ。じゃあこの絵だけでもすごい価値があったりするのかな。それはどうかしら。結局絵の資産価値っていうのはどれだけ多くの人が作品や画家を評価するかにかかっているから、そんな桁違いのものにはならないはずよ。僕のような芸術音痴にはどんな作品でも画家の絵だというだけで高価なものに身を覚えてしまうが、どうもそうではないらしい。これ以上の詳しいことや正確なところは鑑定でもしないとわからないから、今の話鵜呑みにはしないでね。わかった。でも助かったよ。正直僕なんかじゃ誰の手によるものか、そもそもプロの絵かどうかもわからないしね。プロかアマかなんて本当は大した問題じゃないんだけどね。大事なのはその絵に魂があるかどうかだと私は思っているから。魂のある絵か。絵画に限らず芸術作品、特にビジュアルとしての要素が強いものの中には、本当の意味で魂がこもっていてもおかしくない、そんな作品が時折存在する。やはり芸術家たちが自分の魂を削って作り上げたものだからだろうか。ごめん。自分の魂を削って作り上げたものだからだろうか。そういう絵って存在するのかな？魂がこもった絵？いや、ただ魂がこもっているってわけじゃなくて、例えば、そう、呪われた絵とか、人が命を削って作り出したもの。だが残念なことにそれは必ずしも良いものだけを込められているとは限らないだろう。喜びであれ、悲しみであれ、憎しみであれ、強い思いは同じだけ強い原動力と変化する。呪われた絵ね。絵画ではあまり聞かないわね。人形とか宝石でならよく聞くけど。例えば、ホープダイヤモンドとか。なんだホープダイヤモンドって。願いってこと？ホープダイヤ？ホープって希望とか、そういう意味だよね。今は確かイギリスのスミソニアン博物館に所蔵されていたと思うけれど。呪われてるっていう伝説のある大きなブルーダイヤの所有者が何人も死んでるっていうけれど、どこまで本当かはわからないわよね。多分絵画でも宝石でも人形でも最初からマイナスの感情だけを込められて作り上げられるものなんてないのよ。もしもそういう力を持ってしまうとしたら、それはその人に、その品を手にした人間の欲望がだんだんと溜まっていくんじゃないかしら。人間の欲望。だって私も絵を描いているときは余計なことなんて考えられないもの。きっとね、出産みたいなものだと思うわ、ものづくりって。ただそれをこの世に生み出すことに精一杯で、余計なことなんて考えてる暇はないのよ。まあ私もまだ赤ちゃんは産んだことないんだけどね。少し照れくさそうに雪乃さんは笑う。その間もずっともう新しい作品を生み出すこともできない右手を撫でていたことに彼女は気づいていたのだろうか。その指先の小さな動きは死んだものを慈しむような動きに見えて、少しだけ僕の胸を苦しくさせる。おや？その時僕は不意に気づいた。真っ白な雪乃さんの肌に青あざが浮かんでいること。引っ越しの時に怪我でもしたのだろうか。しかしただのあざなのに妙に引っかかる。相手が初恋の女性だからか。それとも春日圭一との夫婦仲の悪さを聞いていたからか。いや、それらとは全く別の妙な胸騒ぎがしてならない。一体なぜ？玉虫くん？あ、ごめん。ちょっと考え事をしてたものだから。ごめんね、あまり役に立てなくて。
とんでもない。すごく助かったよ。そう、ならよかったわ。それじゃあ私そろそろ行くわね。卵飯くんのお仕事邪魔しちゃいけないし。あー、うん、今日は本当にありがとう。どういたしまして。今度は仕事のない時にもっとゆっくりデートしてね。え？僕が何かを尋ねる前に彼女は足早に駐車場へと姿を消してしまった。この時僕が彼女の異変に気づいていたならもっと違った終わりを迎えていたんだろうか。え、何その意味深な言い方。でもきっと僕はもう一度同じシーンをやり直しても同じように立ちすくむだけなんだろう。いつだって肝心なことを逃してばかりいるのだ僕は。え、死ぬ？もしかして。雪乃さんに話を聞いたことであの絵について随分と新しいことが分かったってことで今回はここまでで終わりたいと思います。また次回、おそらくもうそんなに長くはないんじゃないかとは思ってるんだけどね。はい、またよかったらお付き合いいただけると嬉しいです。それではまたね。